演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はチャンネル登録をどうかよろしくお願いします。ファミリーマートのラクトスティックスーパーオームにバジルマヨを食べたいと思います。サラダチキンも入ってるんですね。だからスターバックスってこういうのありましたよね。これは美味しそうだ。中身はこんな感じですね。もううわばらとこっちがこんな風にバラバラバラって入ってくるのかよ。あー、とにかくこれ以上被害が拡大しないうちにいただきます。申し訳ありません。ここに食べ方書いてたのにそれを無視して完全に自分のやり方で食べてましたね。というわけであの大惨事は自分勝手なことをやるとどうなるのかといういい教訓になりました。で、味の方なんですけど、バジルマヨのマヨネーズが結構強烈に効いていましたね。で、中の野菜や大麦やっぱシャキシャキしていて、サラダチキンも旨味があって美味しかったんですが、ちょっとマヨネーズが強すぎるかなという感がありましたので、こちらも点数とさせていただきます。まあ、外側の生地ももっちりしていて良かったですしね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞編ね。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。